ダメですか？俺、男として見て、無理ですか？ちょっと、リオさんは。リオさんっていくつでしたっけ？俺、38です。38か。はい。ダメですか？やっぱ。ちょっと。年上はダメですか？なんか離れすぎちゃうと、先に死なれちゃったら嫌だなって思うんで。うん、あ、そっか。そっか。俺、病気持ってるし、死んじゃうかもな。長生きしてくれるんだな、うん、全然。あ、そうなんだ。好きになったら長自分より長生きしてくれる人がいいんですか。まあ同じくらいは生きてほしいですよね。あ、そっか。うん。だから、あの、子供とか作れないってこと、リオさんと。どういうこと。いや、だから付き合って、まあ付き合ったとして子供とか無理かなっていう、うん、やっぱ子供は作れないんですか。いや、いや、作れるんじゃないですか。俺、騎乗位しかできないですけど。うん、足が悪いんだね。うん、なるほど。うん、いや、リオさん、可愛いですよね。いや、俺、ほんと好きですよ。いや、嬉しいです。うん、ほんと俺ね、もう、いつも見てますからね、リオさんのこと。いやー、ほんとかな、うん。いや、ほんとですよ。俺、ほんと、リオさんが、大好きですもん。いや、リオさんは、うん、もう彼氏いないとか言ってたらツイッター見てますけどね。うん、彼氏が、なんか、もう欲しいけど、配信で生きていきますとか言ってるじゃないですか。はい。でも、いい人見つかりますから。ありがとうございます。いや、ほんと彼氏いないんですよ。そうだよ。知ってます。ツイッターで見てますけど、うん、だってもう、あれでしょ？だって、リオさんってさ、もう、10代の頃から配信やってさ、そっからなんか、彼氏ができましたっていう配信とかやったことないじゃん、全く。ないですね。ないよ、それね、見てて。俺もずっと見てたけど。うん。うん。だから、本当に、その彼氏が、なんでできないんだろうなと思うんですよ。だって、うん、リオさんから好きですって告白されたら、男誰だって OK ってなると思いますけどね。いや、そうじゃないんですよ。いや、そんなことないですよね。なりますよ。なんか理想が高いとかなんですか、リオさん。いや、全然そんなことないと思うんですけど、なんかその最近そのマッチングアプリに登録してみたんですよ。ああ、見た、ツイッターで。そう。それでなんか見つからなかったから一人で生きていくしかないとか言ってたじゃん、なんか。そう、うん。そうなの。なんかね、それでなんか自分に今まで好みっていうものがないと思ってたんですよ。うん、だけどなんとなく自分は身長が自分より高い人じゃなきゃ嫌なんだなっていうのは分かります、うん、でもそんなら誰でもないし、リオさんだって身長そんな高くないでしょ。そうなんですけど、なんか、まあ、165以上は欲しいのかなって思いました。そんなのたくさんいるでしょ。だからそんなのすぐ見つかるでしょ。見つかってほしいっていうか、やっぱりその、なんで彼氏ができないのかは、うん、やっぱりその理想が高いしか思い浮かばないですよね。そうなのかな。俺も結構ね、面食いで女の子が可愛い子しかね、付き合いたくないから、うん、俺もそんな付き合ったことないですよ、女の子と。そうなんですか？そう。女の子からいっぱい来るけど、そういうのこ、もう顔で選んで判断して、もう嫌だってなるから。うん、うん、でもリオさんだったら俺付き合いたいなって思います。ダメっすかね。俺はダメっすか。やっぱデブだし、杖で歩いてるし歩けないしさ。ちょっとまだ予算のことそんなにちゃんと知れてないから。え？デルトモから始めましょうか。本当に？それでも友達として、じゃあ俺がただ東京行った時とか、うんうん、一緒にご飯とか食べに行ってくれます？あ、全然行きますよ。嘘でしょ、本当に？全然行きますよ。そんなマジっすか。そんなお世話になってるんで。いやお世話になってないでしょ別に。いや俺はだからリオさんと一緒にご飯とか行けたら、いやでもそれでかっこいい怒らないですか？いや怒らないですよ全然。
いや、全然怒んないです。本当っすか。うん。じゃあ誘ってもいいですか、ちょっと。誘ってください。え、本当っすか。いやいやいや、だってリオさんが誘ってくださいだって、そんな俺すごいことだと思いますよ、これ。いやいやいや、全然ですよ。仲良くしていただいてるし。いや、俺本当に好きなんですけど。リオさん。みんなに言ってるでしょ。え、いや、まあ、可愛いは言いますけど、うん、好きはあんま言いません。本当？え、でも、リオさんはでも俺のこと好きじゃないでしょ。まあ、あんま知らないですよね。うん、なんか、その、ツイッターで見かけて、そんな、まあ、配信をたまに見るくらいですよね。うん、ちなみに、リオさんって、おいくつなんですか ?26 だったっけ、確か。私、25ですね。あ、5歳。うん、で、今まで付き合った、あれはどれぐらいなんですか、その放送で公開してるんですか、まあ知らなかったら言わなくても全然いいんですけど。付き合った人数、そう、付き合った人数1人です。嘘でしょ。本当。まあ確かに、うん、ずっと言ってましたもんね、なんかね、そうやっていないってずっと。1人なんですか。中学生の時に付き合って、それっきりです。生涯1人なんですか。今まで1人ですよ。え、じゃあちょっと待ってください、ちょっと不快に思ったら怒っ、うん、怒ってくださいね。その一人ってことは、うん、その人とセックスはしたんですか。その付き合ってた人。そうそうですね。いや、その人セックスをしませんでした。え、って少女。え、それはちょっとわかんないんですけど。え、じゃあわかんない。だって付き合った人とセックスする。うん。うん、え、あ、じゃあその、あ、ごめん、分かった。うん、まあ、いろいろあるよね。そう、いろいろね。そうですね。そうですね。うん、そうですね。うん、まあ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 、うん。そうなんですよ。そうですね。まあ、その、まあ、セックスっていうのは別に、好きな人、まあ、好きな人とできたらいいですけどね。うん、好きな人じゃない人とも、そっか、あんまごめん。あんま聞いちゃダメだな、これね。いや、リオリオのアイドル生活に、やっぱりその、傷つけちゃうから、やっぱダメなんだ。ごめんなさい。なんか俺が、すいませんでした。本当。いや、めっちゃ予算空気読んでくれるじゃないですか。いやー、だって、そんなってリオリオがね、うん、やっぱり、ね、うん、今築き上げてきたものがあるじゃないですか。アイドルとして。そう。それをなんかね、一緒にね、付き合った人以外と、のどかだとか、ちょっとまずいと思うんですよね。やっぱアイドルだから。そうですね。そう。どれも好きなもん、見てて。可愛いなと思うから。そう。よっさんの前では、青春に過ごしたいと思います。うん、いや、青春に過ごさなくても、まあ、青春に過ごすのもあれ、アイドルのあれですけど、ただ俺は、ねえ、その、すっぴんとかも放送でやるじゃないですか。はい。うん。でもそういうのも全部見せてるのが、俺ね、なんかいいなと思うんですよ。うん、あら、でも結構女性配信者みんな見せてますよ、すっぴん。でも、リオリオが見せるっていうのは、うん、なんか違う気がするんですよね。ずっとアイドルやってきた人間じゃないですか。はい。そんな。いや、そんなんですよ。だから、俺らほんと可愛い人、もう本当にね、好きですよ、俺。酔ってます？酔ってないですよ、全然。酔ってない？いや、好きなんですよ、俺。そう。だから、うん、お友達として、うん、どうか、仲良くしてください。いや、もちろんです。本当？ね、うん、俺、誘うからね、ちゃんと。待ってます。まあ、麻雀大会だけじゃなくて、今後も、なんか、うん、誘いたかったんだけど、はいはい。なんか、敷居が高いなと思って、アイドルとかやってる女の子って。いや、全然、何でもやるんで、呼んでください。うん。で、プライベートで会いたいなって。プライベートも全然誘ってもらえたらご
飯行きましょう。本当に行きましょう。わかりました。はい、うん、ありがとう。本当なんかこちらこそ、あの明日会えるの楽しみにしてるんで。はい、わかりました。はい、よろしくお願いします。明日ありがとうございます。よろしくお願いします、はい、ごめんなさいね、放送中に。いやいや、とんでもないです。はい、失礼します。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。おやすみなさい、はい、おやすみなさい。これ脈ありある、これだって普通嫌だったら嫌だってならない。脈あるのこれ、脈、うん、どう思いますこれ。リオリオは俺にちょっと惚れてるところがあるのかな、ちょっとわかんないけど。だって放送外でも誘ってくださいとか言ってたよ。だって